斉藤優也のラグビーチャンネル始めます。このチャンネルでは、この大会で非常に盛り上がったということで、皆さんの疑問に思うところ、ラグビーの魅力、これを一つ一つ詳しく、説明したいなと思います。今回日本代表が、大活躍しました。何が一番すごいか、対戦相手によって戦い方を変えた、これがアイルランドに勝利した、またスコットランドに勝利した要因でもあります。これはすごいことで、今の日本代表がやっていることはもうまさにオールブラックスと言っても過言ではありません。なぜオールブラックスなのかということを、また一つ一つ噛み砕いて説明したいなと思います。皆さんよろしくお願いします。分かりやすく言うと、ポゼッションとエリアがあります。でポゼッションというのはボールキープ率、ボールを保持しながら相手の陣地にボールを運んで、ゴールを目指してボールを運ぶんですけども、今度はエリアですね。ラグビーは陣地取りゲームとも言われているので、相手のエリアでいかにこう長くプレーをしていくか、でこの比率、ボールキープ率とエリア、これがポゼッションとエリア、このバランスが非常に大事になってきます。で今の日本代表はこのポゼッションとエリアの比率を変えることができるんです。具体的に言うと、ポゼッションというのはボールキープ率ですから、例えばスコットランド戦思い出してほしいんですけども、スコットランド戦はキックを蹴らないでずっとボールを保持し続けた、これがスコットランドをバテさせたということもありますし、最後までボールをキープしたことによってトライもすることができた。で今度これはアイルランド戦なんですけども、キックを蹴ってポゼッションを下げながらエリアを獲得していく。でこれ何が起こるかというと、アイルランドにボールを持たせてディフェンスする時間が長くなるんですね。でディフェンスで前に出ることによって相手のボールを取る、これをターンオーバーというんですけども、相手のボールを取った時に日本がアタックをする、でトライにつなげることができたんです。これ例えばスコットランド戦と同じようにボールキープ率を上げるとなると、アイルランドは非常に強いので、ディフェンスが強いので取られると怖いんですね。でこれはスコットランドとアイルランドのチームの力によって、このエリアとポジションの比率を変えた、これが今の日本代表の強さかなと思います。でもう一つ、なぜオールブラックスなのかというと、今の日本代表はスキルが非常に高い、これはランニングだったりパス、ハンドリングスキルっていうんですけども、またキックのスキル、これは非常に高くなった。でもう一つは判断のスキルが非常に伸びた、特にセンターのラファエレ、これ一押しですね。ラファエレがゲームをコントロールしても過言ではないんですけども、ラファエレが全てこうトライにつながる、絡んでいるですね。これはパスのタイミングだったりするんですけども、キックもそうなんですけども、この判断、もちろんスキルは高いんですけども、この局面でそれをするっていう、この局面で最大のプレーをする、でこの判断のスキルが非常に高いなと、これはラファエレはすごいなと思いましたね。一方でその日本代表とオールブラックスの交差って何なんですか？このオールブラックスと大きな違いは、当然フィジカル、体の大きさが違う。で体が、例えばオールブラックスの選手で2メーター級の選手がいる、でこの選手が100メートルに10秒近く、11秒とかで走る選手が多い、これはまだまだ日本代表にはまだ少ないのかな、これがまず一つです。でもう一つはボールゲームがうまい、彼がやっぱり小さい頃、子供の頃に公園でラグビーボールを使った遊びをすごくやってたですね。この遊び心がやはりこうラグビーに生きる、これがハンドリングスキルだったりキックのスキルとかが伸ばす要因なんですけども、まだまだこう日本代表の今の子供たち、ボール遊びがすごく大事で、いろんなボールを使って遊ぶことがやはり結局そのスキルを伸ばすことにつながる、これがオールブラックスと日本代表の違いなのかなと思いますね。日本代表とオールブラックスの違い、もう一つ、三つ目ですね。これはオールブラックスは対戦相手によって戦い方はもちろん変えられる、これも日本代表もやっていました。でも日本代表はアイルランド、スコットランド戦に戦う前にこういう戦術をしていくと決めてやるんですけども、オールブラックスはゲーム中にそれを変えられる、これが最大の違いなのかなと思います。なのでゲームの進行具合によって、例えばポゼッション、ボールキープを上げたいとか、キックの比率を上げるとか、やはりこれって相手の例えばポジショニングだったりとか、交代選手によって人は当然変わるので、その人が変わったことによってオールブラックスは戦い方を変えることができる、これはもうオールブラックスのすごいところですね。次、
今週は準決勝が行われます。26日は土曜日、イングランドとオールブラックスで、27日がこの間日本代表を破った倒した南アフリカとウェールズ、これが戦います。で、見どころはですね、やはり注目はイングランドとオールブラックスかなと思います。で、今のオールブラックスは本当に最強なんですけども、倒せるとしたらイングランドか南アフリカだと思ってるので、これはもう大一番ですね。で、今回の準決勝は北半球と南半球見事に分かれてるんです。この北半球と 南半球どこが強いんだと、まあ、この間日本代表負けてしまったのでね、アジアはちょっと負けてしまったというのは寂しいんですけども、まあ、この 北か南かっていう、これは最大の楽しみの見方かもしれないです。斉藤チャンネルよろしくね。斉藤ポイント。